Che dai, taci o che fu qui in cono in ciobino cotuba wa watastaci o watastaci ni shokai shite kudasaimasu. Kurikaishimasu. Hitori hitori ni wa watastaci hitori hitori ni wa jibun jishin wo shokai shite kudasaru. あなたが自分のことを知ってますか？あなたは誰であるかをわかりますか？本当に知ってますか？まあ知っているかもわからないけど、今日の福音は私たちをびっくりさせます。奥さんであるあなたが自分は誰であるかを今日の福音を通してこのザカイとクリストの関係を通してわかります。あなたの深い本当のアイデンティティをわかるようになります。今日の福音はあなたを照らす。あなたばかりではなく、あなただけではなく、あなたとあなたの主人もちろんです。あなたとあなたの奥さんと、あなたの子供を、あなたの奥さん、お母さん、あなたのお父さん、あなたの友達、あなたの恋人、あなたの兄弟を照らしてくださいます。すべてのあなたに近くおられるすべての人々を照らします。どういう意味ですか？キリストが、ザカイについて一つの素晴らしいことを言ってくださいます。言ってくださいます。この人は迷った。失った。アブラハムの子です。あなたは失ったアブラハムの子です。アブラハムは信仰。アブラハムは祝福です。アブラハム、ユダヤ人にとっては、アブラハムは信仰のイメージです。イメージだけではなく、信仰です。そして、その信仰によって、義とされたもののイメージです。聖パウロは、ずっとアブラハムについて語ると、手紙には書くと、すぐ、信仰によって、希望のないところでは、信頼して、信じたので、義とされたと。無償で、義とされたものの、イメージ。父親です。義とされた者たちの民の父親です。そしてその、信仰によって、祝福されたものです。選ばれたものです。性別されたものです。アブラハン。私たちの父、アブラハム。で、この父は、この、アブラハムは、恩父のイメージでもあります。で、この、アブラハムは、ある意味で、ホト息子の、お父さんとの、ような、姿です。彼も、ザカイを失ってしまいました。彼も、自分の子である、ザカイを失った。あなた、私、わかる。深いよ。そして素晴らしいことです。クリストの目は、あなたの中に隠れた。だけではなく、失った。その、信仰の子。祝福の子、性別されたの子、選ばれた子を見ます。見出す。見出す。すべての人々は、ザカイを見たときには、ああ、罪人！もちろん、もちろん、この人が、自分の民を裏切った。お金のため、名誉のため、力のため、
などのためにはなんかね、自分の人生を救うためには、自分が、偉くなるためには、優れたものになるためには、自分の民さえも裏切った、自分の父親を裏切った、ホット息子と同じように、アブラハム、その父と切った。福音にはちゃんと書かれています。あなたと私の写真でもありますね。ちゃんと書いてあります。というのは、このザカイは背が低かった。この文章だけで全てわかる。彼が低いと思った。彼が自分の体、あるいは自分の性格、自分の歴史と深い問題がありました。認めなかった。もうこれはもうきっと本当に大きな危機がありましたので、その自分を変えようとするためには、変えるためには、上がらなければならなかった。偉いものとならなければならなかった。だから、この木を登った。偉いであったので、偉いものとなったので、その、社会の中に上がったザカイは、他の人々を裏切ったので、その、なんか、自分を救うためには、自分を立てるためには、自分の危機から出るためには、自分が認めない、その状態から出るためには、自分を変えるためには、彼が何でもしました。朝鮮人の頭の頭。わあ、罪人の頭となった。裏切る者の頭。だから、裏切る者、裏切者、悪い者と言いましょうか。もう本当に、殺人の中には、一番トップ。そのトップになるためには、他の罪人、他の悪い人を圧迫しないといけない。他の悪い人と戦わなければならない。そして勝たなければならない。だからどれほど悪かったか、この人。だからみんなに嫌われていたもの。でも、彼がこれを、味わっていた。自分を素晴らしい人になるため、にするためには、自分が、上の人の、自分自身を、その低い状態、生ぬるい状態、あまり、面白くない状態、あまり成功のない状態、面白くない状態、グレイの状態から自分を解放するためには何でもしましたが、結局みんなに嫌われたものとなってしまいました。これをよく考えなければならない。これは今日のこの日曜日の一番目の教えです。教会の教えです。すべての成功には、人間的な成功にはなんか悪魔の匂いがあります。覚えていますか？イエス・キリストの誘惑。三番目の誘惑は、では、キリストの前に悪魔がすべての王国を示してくださいます。そして、キリストに、あなたがこのすべての国々、このすべての王国の王となることができます。ただ一つの条件だけです。私、すべての王国、すべての力、このすべてのこの世の権力を私に授けられていますから、私を拝まなければならない。すべての力、すべての成功は悪魔に授かっている。すべての力は悪魔のものです。この世のね。
だからそれを得るためには、それに参加するためには、悪魔を拝まなければならない。いろんな形で悪魔を拝まなければならない。例えばイートラとかね、スターリンとかなんかね、あのこういうような人たちが、まあ、完全に悪魔を拝んでいた、完全に悪魔に自分の魂を、売りましたが、渡したが、私たちもちっちゃな成功、学校では、仕事のところでは、商売の時には、愛情のところでは、成功を得るためには、なんとか悪魔と契約を結ぶ。悪魔の偽りに耳を傾けます。わかる？で、ザカイは、これを完全に経験した。みんなに嫌われた。だから、このザカイは、大きな罪人、罪人の頭、大きな、なんか、ね、もう、腐っているもの、もう、地獄に完全に入ろうとしていたもの、この人は、偉くなるためには、もっと偉くなるためには、なんか、クリストが、ヘリコに入ったと、ヘリコに入ったと聞いた、と、ここは有名な人が入りました。なんか興味が始まった。どういう興味があったか本当にわからない、ね、あの福音に現れないけど、実際に偉い人は偉い人とあのなんか付き合いたいでしょ。まず、そしてまあなんか彼に出会ったたらいいんじゃないかな。自分がなんかな、あるいは自分がもっと成功ができるということだけではなく、もしかしたら彼が疲れ果てたかもわからない。みんなに嫌われている。そしてなんかその隠れたアブラハンの子のその、超試験が叫び始まったかもわからない。そのザカイの心の中には、ほら、これはあなたの最後の可能性よ、最後の救いの可能性よ、わからない。多分両方の心の状態がありました。でも結局彼が走って、キリストが通るべきところの途中で、そのね、シコモール、その木に登ってキリスト待っていた。でキリストはそちらに着いたと彼を見て、下にね、地面にいたキリスト、土を踏んだキリスト、目を仰ぎ見て彼に出会った。彼を見つけた。彼を見出した。探した。アブラハンの子をやっと見つけた。迷った羊を見つけた。失ったアブラハンの子に出会った。ザカイ！ザカイ！まず、名前。超税人とか罪人とか悪い人とか裏切者というかではなく、彼の名前、彼の名前を呼んだ。ザカイ、すぐ降りなさい。降りる。すべての信仰の歩みは降りる道です。降りる。夢のところ、偽りの状態、自分が自分を立てたその状態から降りる。事実まで、地面まで、土まで。ザカイも土で作られたものでしたから、土まで探さなければならなかった。降りなければならなかった。でもクリストはそちらで待っていた。クリストは天国のものであったのに、神でありのに、であったのに、
神であるのに、ザカイを、ザカイの事実、ザカイの本当の状態に先に入って、ザカイをそちらに待っていた。だから降りて私があなたのところに行きます。私はあなたのところに泊まらなければならない。この義務は救いの義務です。聖書に、キリストの義務は何ですか？聖書によるとやっぱり、キリストが、十字架に入らなければならなかった。キリストは死ななければならなかった。この義務です。私たちを救う義務、その具体的にその義務が彼の死です。彼の十字架です。私たちの救いと彼の十字架と墓と復活、信仰の神秘、過ぎ越しの神秘で、兄弟たちよ、キリストが全ての人々を救うために道を歩みながら、一つの止まるところが必要でした。必要だけではなく、ザカイの家に泊まらなければザカイと多くの人々を救うことはできなかった。ザカイは大切。あなたは大切。あなた、ザカイであるあなたは大切。罪人であるあなた。繰り返します。失敗者であるあなたは大切。本当ですよ。兄弟たちよ。私たちがキリストのためには、そしてキリストの使命のためには、全ての人々の救いのためには、あなた自身は大切。みんなに嫌われているあなた、奥さんに嫌われているあなた、主人に嫌われているあなたは必要です。どうして？あなたの家の中にはキリストが入らなければならない。あなたの人生には美として、美しさとして、許しとして、愛として、キリストがあなたと食事をしなければならない、一体とならなければならない。もう関係のない二人は一体とならなければならない。聖なるもの、罪のないキリストが罪の頭と一緒に食事する、一体となる。愛は罪を殺す、愛は罪人を救う。これですよ、これですよ。それによって兄弟たちよ、それによってこの出会いによってこの出会いによってザカイは救われ、ザカイはの中にいた、その隠れていた、失ったそのアブラハンの子、信仰の子、救いの子、義の子、祝福の子、愛の子、その超試験、その精神、その、本質が復活します。これはキリストの選挙、これはキリストの使命。この感謝の祭、この日曜日、教会の中では非正規、復帰などによってキリストがそれを果たす。だから今日キリストがあなたのところに泊まらなければならない。あなたの子供を救うためにあなたを取らなければならない。あなたの人生に入らなければならない。罪人であるあなたの人生に入らなければならない。あなたの隣の人を救うためにはこれですよ。教会たちよ、大切です。兄弟たちを大切。あなたが大切。自分を軽蔑しないで、自分のことをもうキリストに渡して、あなたの心の門を開いて、ちっちゃなものであるあなた、低いであるあなた、自分の状態を軽蔑するあなた、そして、あなたの隣の人も同じことですよ。だから、ヘンリオナック、本当に今日は、ヘンリオナック、自分をキリストに渡して、任せて、キリストが今日、あなたの
家に入るように泊まるように、教会の中ではこれが実現されます。感謝の祭儀天礼にはこれは実現されます。キリストご自身が食事通して糧通して自分をあなたに与えます。だからあなたのところに、あなたのところに泊まるということによって、あなたがキリストをいただく、キリストをもらう、キリストのものとなる、新しいものとなる。だから全ての富は、全ての人間的な成功、名誉とかもうどうでもいい。自分の歴史は素晴らしい。全て、もう私の、もう得た、あるいは得られた、あるいはもらった、あるいは集まったお金など、全てを。貧しい人、そしてもしお父さんお母さん奥さん主人子供誰かに悪いことをしたなら、相手を惑わせたなら、全てを返します。つまり私の命を懸けます。これはキリストの使命、キリストの愛、キリストの義務、その救いの義務、その愛に導かれて、愛に動かされて、キリストがこれをあなたに実現します。あなたを改心させます。あなたを新しいものになります。新しいものになりたかったあなた、自分を認めないで新しいものになろうと努力したあなたが本当の新しいものとなる。神の子、アブラハンの子、信仰の子、天国の子、良い日曜日。